ます。釣れますね。3人かかってます。右側の前、2、3番目までかかってます。そこから10メートルの間ですよ、半の間の。あ、引っ張っていいですか？あ、かかってない。いやいや、大丈夫です、大丈夫です。釣りますよ。釣り係が見たことあるけど、すげえ太ってる。あざーす。ああ、ざっくりいってます。